一昨日ぐらい相馬と動画撮ってたんですけど、うん、銀太がやってた壁砲のやつ。銀太がやってた壁砲二人でみたいな。ああ手錠のやつ。そうそう、はいはいはい、やってきたんですけど、そこで最後に寄った服屋でじゃあここで閉めるかっていう話をもうタバコ吸いながらしてたんですよ、壁砲とかさ。したらなんかすいませんみたいな、今やってますかみたいな感じで普通に女の子入ってきて、うん、いやあのここって古着屋結構詳しい店ですよねみたいな、まあ、確かに原宿の服有名なとこみたいな、うん、な感じのお店ですよねみたいな、もうザ道に迷った少女みたいなさ、うん、入ってきて、あのみたいな、この古着探してて今みたいな、でパッと写真見たら銀太なんですよ。あれもしかしてそので、いやどうやら話を聞くと姉ちゃんの子供が小学生なんだけど、レペゼンフォックスの銀太くんってこのファンだから、うん、買ってあげたいけどどこに売ってるかわからないから聞いてほしいって言われたって言われたんですよ。すごいね、まず俺が手にと間違えられたんですよ。うんうんうん、すごい確率と思って。すごい確率だ。で俺のことは1ミリも誰か分かってないまま僕と話してるんですよ。レペゼンの銀太くんっていう人のみたいな、知ってますかみたいな、その話をレペゼンのフォイさんにしたんや。そうで、おもろと思って、俺が普通に今銀太に電話で聞いちゃうんですけど、うん、みたいな、あ、もしもし銀太みたいな、こうでこらしっちゃうみたいな、あ、俺が買ったのこのお店、じゃあはいこのお店らしいけど写真撮って送ってあげるか探すなりしようって言ってたんですけど、すごくない？すごい確率や。でもあそこのカメラマンポンコツすぎて、その下り3分の2ぐらいまでカメラ回すずにって見てたんですよ。で俺がさすがに回した方がいいよこういうの。マジやばい。やば。すごくないマジ？すごいですね。俺マジただのいいやつやった。あ、いいやつ。そのお姉さんの運もすごいね。マジ幸運と思う。だって一番詳しいよ。日本におった中で。知っとって声かけるのと知らんのとで声かけるのとではね。うん、しかもユーチューバーとも前、服屋の店員とも前だったと思う。確かに確かに。普通道端に声かけるんですよ。とんでもない確率やね。そうそう、そうやけ、そのなんか店の入り口の喫煙所にタバコ吸う。で、そう、そこまで来てみたらこのお店来てるんですよ。ラインライブホッチプレイ、いや、ラインライブホッチプレイじゃない、お前らにこの話しとったんだよ。チャンネル登録してね、チャンネル登録してね。おっと、ここで松本からお知らせだ。僕知ってるんですよ、あなたがチャンネル登録してないの。僕たちの管理画面にデータで出てるんですからね。半分はチャンネル登録してないんですよ。してくださいよ、チャンネル登録してくださいよ、お願いしますよ。なんでチャンネル登録しないの。そこのチャンネル登録ってボタンポチって押したら終わるじゃん。1秒で終わる。チャンネル登録だけポチって押してくれてから、もうそれでいい。ということで、本当に心からちょっとチャンネル登録してほしいです。チャンネル登録者数が増えれば増えるほどモチベーションが上がって面白い動画いっぱい作るけ、頑張りますよ僕。そんだけ、バイバイ。ラインライブホッチプレイ、ラインライブホッチ、いや、ラインライブホッチプレイじゃねえ、お前らにこの話しとったって。 お前のそのちいちい脳みそでよく考えてみろ、チンカス。言ってやったぜ、イエーイ、イエーイ、ポンポンポン。アメリカではそんくらい言われるからな。おお、ちょっと気抜いたら、はい、1言ったら500言われるよ。はい、まあでも今日はちょっとアメリカでもそんなに厳しくないということで、僕ロサンゼルスに1ヶ月間いるんで、アメリカの友達ができました。ということで、アメリカの友達たちを紹介していきたいと思います。 Let's do it。 はい、ということで My friend、 イエーイ、こんにちは、私もマヨアジイエイチー、はい、サベー、こんにちは、マヨアサベー、チーズ、チーズ、私はシッニー、頭立ち悪そう。わー、どういうこと。わー、ゆだるー、僕、ジャパン。